この動画は、外国人が日本で体験したことや驚いたこと、困ったことなど、肌で感じたことを中心に、日本と外国とのルールの違いについて説明していきます。外国人が日本で実際に体験したこと、失敗したことに興味のある方は、今のうちにチャンネル登録をお願いします。この体験談は、きっとあなたのお役に立てると思います。今回は、私が大好きな日本の温泉を利用した時の体験談をお話ししていきます。今となっては大好きだと言えるのですが、初めて日本の温泉を体験した時は、あまりのカルチャーショックに、右往左往してしまったことを覚えています。だから、これから温泉を楽しむ皆さんには、同じような思いをしてほしくないと思っています。この動画を最後までご視聴いただくことで、私が初めて温泉を体験した時に感じたことや、困ったことなどがすべてわかります。外国人目線で温泉のことを事前に知っておきたい。温泉選びに失敗したくないという方は、ぜひ最後までご視聴ください。まずはじめに紹介する体験談は、温泉の種類についてです。日本の温泉は、地中から湧き出した天然のお湯を使っています。私たちの国で見かけるホットプールのように、水道水を温めているわけではありません。天然温泉は、その場所によって、温度、色、匂い、肌触り、液性、化学成分など、違いがあり、自分好みの温泉を見つけて楽しむことができます。化学成分にはマグネシウムや鉄といったミネラルが含まれており、古くから健康維持や病気治療のために日本人の間で親しまれていたようです。ただ体を温めて健康を促進するだけでなく、医療の治療法の一つとして、認められるほどの効能が期待できるなんて、すごいですよね。さて、そんな療養に特化した性質がある温泉のことを、療養泉と呼ぶらしいのですが、主成分によって10種類に分けられるそうです。今回は、このうち、私が好きな温泉と、衝撃を受けた温泉を5つピックアップして、私の経験談と合わせてご紹介していきますね。まずはじめに紹介するのは、日本の温泉内で一番多いと言われている単純温泉です。アルカリ性で肌触りが柔らかく、肌への刺激が少ないため、子供からお年寄りまで、安心して入浴できると人気です。温泉に浸かる習慣に慣れていない私たち外国人も、まずはこの単純温泉からスタートするのがおすすめです。他の温泉だと成分が濃いため刺激が強すぎて、かえって肌が荒れたり、湯あたりを起こしたりしてしまうこともあるそうです。私は岐阜県の下呂温泉に行ったことがありますが、最高に気持ちよかったです。主な成分は塩分なので、無色透明で塩辛いのが特徴です。発汗作用が高く、湯冷めや湯あたりの心配が少ない点が人気です。私は宮城県の秋保温泉に行きましたが、塩の相乗効果で、単純温泉よりも入浴後のリフレッシュ感をより強く感じられました。ただ、発汗作用が高いので、
入浴後の汗が止まらず、すぐ服を着られなかったことを覚えています。次は、硫酸塩泉です。硫酸塩には保湿成分が含まれており、しっとりとした肌触りになります。入浴後は張りと潤いのある美肌になれるということで、日本人女性に人気の温泉です。私が行ったことのある玉造温泉は、高級化粧水レベルの温泉とまで評価されるほど、硫酸イオンが多く含まれていて、美肌の湯とも呼ばれていました。お土産売り場には、1回分から使える入浴剤のパックが売られていて、人気でした。バスタブがある家庭なら、家でも美肌の湯を再現できるのでいいですね。次は、硫黄泉です。卵が腐ったような臭い、とも例えられるほど、独特な強い匂いが特徴的で、無色透明からエメラルド色を帯びたものがあります。独特な匂いの正体は、硫黄と水素が化合した硫化水素の匂いだそうです。また、肌への刺激も強めです。入浴後は、体についた温泉の成分と匂いを、シャワーでしっかりと洗い流すことをお勧めします。私は、群馬県の草津温泉に行ったことがありますが、私にとって一番衝撃的な温泉でした。独特な匂いに最初は戸惑いましたが、入っているうちに匂いも気にならなくなります。しかし、驚いたことは、入浴後に指輪が黒く変色してしまったことです。硫化水素は、金属を酸化させ、黒く変色させてしまいます。指輪、ピアス、ネックレスなどのアクセサリーはもちろん、腕時計やメガネなどの金属製のものは、温泉に入れないよう注意しましょう。最後は、放射能泉です。その名の通り、ラドン、ラジウムという微量の放射線を含んでいます。ごく微量の放射能は、むしろ人体に良い影響を与えることが証明されています。私はまだ放射能泉には入ったことがないのですが、はじめに聞いたときは、放射線を含んだ温泉と驚きました。実は、次に行く温泉地は、この放射能泉で有名な玉名温泉に行こうとプランを考えています。いかがでしたか？これからどの温泉に行くか迷っている人は、せっかく入るのなら、ぜひ自分が得たい効能がある温泉を選んでほしいですね。すでに行き先の都道府県が決まっている人は、その地域で有名な温泉にどのような効能があるのか、調べてみてはいかがでしょうか。次の体験談は、温泉の選び方についてです。私は、まだ温泉について詳しくなかったとき、温泉の特徴を知らず、受付で、あなたは入れません、と断られてしまい、泣く泣く諦めた苦い思い出があります。このパートを主張することで、なぜ私が温泉に入れなかったのかなど、私の失敗談がすべてわかります。せっかく温泉に足を運んだのに、入れずに帰る、なんて、私のような悲しい経験をしたくないという人は、ぜひ最後までご視聴ください。日本の温泉は、大まかに、内湯と外湯に分けられます。これは、単純に屋内にあるお風呂、
屋外にあるお風呂、露天風呂という意味ではありません。宿泊施設内にある温泉のことを内湯と言って、それに対して外湯は宿泊施設外にある共同浴場のことを言うのです。内湯は宿泊客のみに利用を制限しているところがほとんどで、日帰りで利用したい一般客にも開放している旅館もありますが、料金や入浴時間帯が宿泊客と異なる場合もあるので、事前に確認が必要です。私は以前、登山の帰りに、どうしても疲れを癒したくなって、近くの温泉を探しました。やっと見つけて、いざ飛び込んだら、申し訳ありませんが、こちらは宿泊客のみ利用可能の温泉です。一般の方には日帰りでの開放はしていません。と断られて、がっかりしたことがありました。私のように、無駄足を運ぶことのないように、あなたが行きたいと思った温泉が、内湯なのか外湯か。内湯の場合、日帰りの利用はできるのかを、事前に問い合わせて確認してから行きましょう。あなたが宿泊客で、内湯に入る場合、宿泊料金に入浴代やバスタオルなどが含まれていることがほとんどです。しかし、稀に別料金の場合もあるので、注意が必要です。また、大浴場に行かなくとも、各客室に温泉がついており、貸し切りで楽しめる旅館もあります。見知らぬ人と一緒の浴室に入りたくないという方や、生理中で大浴場に入れない女性の方には、貸し切り風呂は大変ありがたく、嬉しいですね。また、大浴場は、基本的に女湯と男湯に分かれています。せっかくカップルで一緒に楽しみたいと思ってきたとしても、別々に温泉を楽しむことになります。温泉を一緒に楽しみたいカップルや、家族水入らずで楽しみたいファミリーも、貸し切り風呂はおすすめです。貸し切り風呂が別途に用意されているケースもあります。その場合は、事前予約して、制限時間内に必ず出るようにしましょう。制限時間によっては、気が向くまでゆっくりするのが難しいかもしれませんが、人目を気にせず入れる開放感は特別ですよね。外湯は、温泉街や温泉地と呼ばれるような地域でよく見かけます。外湯は基本的に大浴場である場合がほとんどです。私が行ったことのある温泉街は、岐阜県の下呂温泉や島根県の玉造温泉です。夜は街全体がジブリアニメの千と千尋の神隠しに出てくるような幻想的な雰囲気に包まれ、とても興奮したのを覚えています。湯上がりに浴衣で散策する人もいて、温泉街をたっぷり味わえるので、私は温泉街の外湯も大好きです。最後にもう一つ、地域住民の方々が毎日気軽に通えるような公衆浴場、銭湯もよく見かけます。見た目は、外湯の温泉施設と非常によく似ていますが、銭湯は天然の温泉ではなく、水道水を沸かしているだけです。温泉の効能を得たい人は、間違えて入らないように注意が必要です。温泉といっても、様々な特徴があって、
びっくりですよね。まだまだ温泉について紹介したいことが山ほどありますので、次のパートもぜひご視聴ください。次の体験談は、温泉の形態についてです。最初に温泉の種類を紹介しましたが、それは温泉の中に含まれる化学成分や色などの特徴によって、カテゴリー分けされた種類でした。今回は、一番よく見かけるシンプルな内風呂の他にも、露天風呂やサウナなど、少し変わった入浴形態を合わせて5つ紹介しますね。面白い形態の温泉を事前にチェックすることができて、温泉選びの参考になると思います。まずは、定番中の定番、露天風呂です。屋外に設置されており、外の景色を眺めながら、ゆっくりと温泉を楽しめるので、日本人の間でも人気です。外からは中が見えないように工夫されているので安心してください。絶景を売りにしている露天風呂であれば、さらに最高な気分を味わえます。私が経験した露天風呂の中で印象的だったのは、富士山が眺められる露天風呂です。富士山は、日本人で知らない人はいないと言っても過言ではないほど有名な山です。とても美しくて、本当に幸せなバスタイムでした。眺めが良いのはもちろんですが、小鳥のさえずりや、頬に当たる風も気持ちよくて、やみつきになります。夜に露天風呂に入り、満天の星空を見ながら、湯船に浸かるのもいいですね。しかし、屋外なので、虫の死骸や鳥の糞などを見かける時もあります。露天風呂に入った後は、しっかりとシャワーで体を流しましょう。次はジャグジーバスです。ジャグジーバスは、ジェットバスで水の泡を楽しむ入浴方法です。私の国でも、プール付きのホテルなどでよく見かけます。日本でも人気のようです。日本人の友人は、ジャグジーバスを見かけると、興奮しながら、真っ先に入っていきます。泡が皮膚に当たる感触を楽しんだり、ジェットバスの噴射口に腰を当てて、セルフマッサージしています。次は打たせ湯です。高いところから流れてくる温泉水を、頭、肩、背などに当てて、こりや痛みを和らげる入浴方法です。日本のお坊さんが滝に打たれて修行する姿をイメージするとわかりやすいですね。水の落下地点に立つスタイルと座るスタイルがあります。次は寝湯です。浅めの浴槽に寝転がりながら温泉を楽しめます。私が寝湯を初めて体験したとき、気持ちよすぎて、うっかり眠ってしまいそうになりました。しかし、全裸で仰向けになって入浴するのは、正直、少し恥ずかしいと感じたので、タオルを体の上にかぶせていました。基本的に、タオルを湯船に入れるのはマナー違反なのですが、寝湯に関しては、タオルを体の上に置いて、胸や陰部を隠すのは、暗黙の了解となっているようです。最後は、温浴設備です。温泉施設には、入浴だけでなく、サウナや岩盤浴などの温浴設備が入っているところもあります。サウナは、
広い施設だと、ドライサウナやスチームサウナなど、何種類ものサウナが用意されている場合もあります。サウナがあるところには、だいたい水風呂も設置されていることが多いようです。岩盤浴も岩石の種類によって効能が異なり、好みに合わせて選べるところもあります。次の体験談は、温泉の利用方法についてです。私は初めて日本の温泉に行ったとき、自分の国にあるホットプールに入るような気持ちで行きました。しかし、日本の温泉はルールが全く異なっていて、いくつか恥ずかしい失敗をしてしまったんです。このパートでは、私が初めて日本の温泉に入った時に、あらかじめ知っておけばよかった、と思った。基本的な流れや注意事項を失敗談も含めてお話しします。私のように恥ずかしい思いや残念な思いをすることなく、温泉をスムーズに楽しみたい。という方は、ぜひ最後までご視聴ください。お風呂には内湯と外湯があり、内湯は宿泊施設の中にある温泉。外湯は宿泊施設以外の温泉というお話をしたのを覚えていますか？内湯は宿泊施設なので、宿泊料金に入浴代やバスタオルなどの料金も含まれている場合が多いのですが、外湯は自分で入館券を購入する必要があります。ここでは、外湯の温泉を初めて利用する人のために、入館券の買い方と受付方法を説明します。まず温泉施設に入館すると、靴箱があるので、靴を脱いだら、まずその靴箱に入れます。鍵付きの靴箱の場合と、鍵がない靴箱の場合があります。鍵付きの靴箱を利用するときは、靴箱の鍵を受付に預けるか、帰るときまでなくさないように保管しましょう。鍵の保管ルールは、温泉施設によって違いますので、現地で確認してみてください。靴を脱いだ後、受付のすぐ近くに券売機があり、それで入館券を購入できます。最近は、キャッシュレス対応の券売機もあるようですが、基本的に、券売機のキャッシュレス対応は、そこまで多くないので、必ず現金を忘れずに持っていきましょう。券売機では、バスタオルやフェイスタオルのレンタル、シャンプー、カミソリといった、お風呂用品やアメニティのオプションも一緒に購入できる場合がほとんどです。ちょっとお金はかかるけれど、うっかり持っていくのを忘れてしまった時でも安心ですし、最初から手ぶらで温泉に行けるのは嬉しいですね。ただ、古い温泉施設には、そういったアメニティやオプションのサービスがない場合もあるので、事前に確認しておきましょう。ちなみに、浴場には備え付けのシャンプーやボディーソープ類が無料で使えるところも多いですが、肌質や髪質に合わない心配がある人は、使い慣れた自分のお風呂グッズを持参した方が良さそうです。シャンプーやボディーソープは温泉施設により質が違います。私は備え付けのシャンプーを使って髪がギシギシになった経験もあります。あ、そうそう、券売機はお釣りが自動で出てこないものが多いので、取り忘れにも。
要注意です。購入金額より多くお金を入れたときは、必ずお釣りボタンを押してくださいね。入浴券を購入できたら、受付の人に渡してください。更衣室のロッカーの鍵やバスタオルなどを渡してくれます。受付が終わったら、更衣室に進みます。更衣室は男女隣り合わせに並んでいることもあり、どっちに入るの？と思うかもしれませんが、漢字が読めなくても、青いのれんがかかっているところが男湯。赤いのれんがかかっているところが女湯だと覚えておくと良いでしょう。しかし、私がのれんを潜ろうとしたとき、スタッフの人に呼び止められたことがありました。大変申し訳ないのですが、お客様はタトゥーがありますので、浴場には入ることができませんと。入室を断られてしまったのです。日本では昔からタトゥーはヤクザのシンボルと言われており、暴力団の一員とみなされてしまいます。他の利用者の方が安心して入浴できなくなってしまうことから、多くの温泉施設では入室を厳しく禁止しているそうです。当時、予備知識がなかった私は、とても戸惑い、温泉に入れず、残念な思いをしてしまいました。しかし、小さなタトゥーであれば、タトゥーを隠せるシールを貼って対策できます。また、最近はインバウンド増加により、タトゥーのルールが緩和されている施設も多いので、隠せないほど広範囲にタトゥーがある人は、タトゥーがあっても入浴を許可している施設を事前に確認して探しておくと良いでしょう。ちなみに、酒気を帯びている人も本人や周りへの安全性を考慮して入室を断られることがあるようです。次の体験談は、更衣室のマナーについてです。更衣室とは、着替えのための荷物を保管する部屋のことです。更衣室のことをロッカールームと呼ぶことがあります。ただ、風呂場や銭湯などで衣服を脱いだり、着たりする部屋は、脱衣所とも言います。受付を済ませて更衣室に入ると、私はいきなり驚かされました。誰一人として水着を着用している利用者はいなかったんです。なんと全裸で浴場に入っていくのです。小さなタオルで胸や陰部を隠している人は何人かいましたが、何かを体にまとっている人はいませんでした。その時初めて、日本の温泉では水着の着用が禁止されているということを知りました。タオルを体に巻いたまま、湯船に浸かるのもダメです。理由は、タオルや水着に雑菌がついてることが多いので、お湯が汚れてしまう可能性があるからだそうです。同様の理由で、髪の毛が長い人は、ヘアゴムやタオルでまとめて、湯船につかないようにするのがマナーになっています。日本人は清潔好きだとは聞いていましたが、本当に徹底していますね。また、自分のことだけを考えず、周りに配慮しながら行動する日本人の国民性を、最もよく実感できる場所が、まさに温泉だと感じました。アクセサリーや時計などの装飾品も、基本的にすべて外しておくのが好ましいです。湯船の中で落とした場合、
探すのが非常に困難です。特にピアスは誰かが踏みつけてしまうと足の裏に針が刺さって危ないですね。メガネはかけたままでも大丈夫ですが、硫黄の温泉の場合、金属が黒く変色してしまうこともあるので、注意が必要です。浴室内はレンズが曇りやすいので、曇り止めクリームを塗布しておくと良いかもしれませんね。服を脱いでいる人が多い更衣室や浴場ではスマホやカメラを使わないようにしましょう。盗撮されているのではないかと疑われたり、不快に思われたりします。くれぐれもプールに行く感覚で温泉に行ってはいけません。更衣室のロッカーの大きさは施設によって様々ですが、比較的小さく、バックパックやスーツケースなど大きめの荷物は入らない場合が多いので注意が必要です。大きな荷物は受付に預けられるか聞いたり、大きなロッカーが近くにないか聞いてみましょう。ロッカーには基本的に鍵がついているところがほとんどですが、地方の古い温泉施設では鍵がついていないところもあります。その場合は、受付で貴重品を預かってもらえるか確認したり、あらかじめ最低限必要な小銭だけ取り出して、あとは近くのコインロッカーなどに保管してから温泉に行くのがいいです。また、ロッカーの鍵にはゴムやベルトがついているので、手首にかけていればなくしません。私は一度、手首にかけるのを面倒くさがって、紛失してしまったことがあります。全裸でうろうろと浴室内を探し回ることになり、とても恥ずかしい思いをしました。それ以来、絶対にロッカーの鍵は手首につけるようにしています。更衣室には、だいたい冷水器が置いてあり、無料で飲めるようになっていますので、温泉に入る前に水分をたっぷり補給することをお勧めします。日本の温泉の温度は高いところが多く、汗をいっぱいかくので、脱水症状を防ぐためにも覚えておきましょう。たっぷり水分補給をして、入浴中にお手洗いに行きたくなることがないよう、浴室に入る前に、お手洗いも済ませておきましょう。浴室に入るときは、タオルを1枚、忘れずに持ち込んでください。お風呂上がりに、軽く体を拭いて、水滴を取るためです。体が濡れたまま更衣室に進むと、床が濡れて滑りやすくなり、他の利用者に迷惑がかかります。持ち込んだタオルが濡れてしまうのが心配な人は、ビニール袋に入れるか。浴室の出入り口付近に棚がある場合は、その棚に置いておくと良いでしょう。次の体験談は、湯船に浸かる時のマナーについてです。湯船とは、入浴用の湯が入っている大きな箱のことです。私が初めて日本の温泉に行った時、自分の国にあるホットプールに入るような気持ちで行ってしまったのですが、温泉はホットプールとは全く別物で、いくつか失敗したことがあります。経験談や失敗談を聞きたい。日本の文化を尊重しながら、安心して温泉を楽しみたい。こう思う人は、ぜひ最後までご視聴ください。まず、おさらいになりますが、
湯船に入る前には必ずかけ湯をするか、洗い場で全身を洗ってから入るようにしてください。かけ湯とは、お風呂に入る前に体にお湯をかけることです。多くの人が入る湯船を清潔に保つことは、温泉施設にとって最も大事なことで、そのためにほとんどの温泉マナーが作られてると言っても過言ではないでしょう。洗顔や体を洗った後であっても、湯船に顔をつけて洗ったり、体をこすったりする行為もマナー違反です。基本的に首から上は湯船につけないように意識しましょう。また、温泉は人々が心身の疲れを癒しに来る場所ですので、プールのようにはしゃいで楽しむ場所ではないということもしっかり押さえておいてくださいね。利用者が少なく、自分だけが湯船に浸かっているときは、あまりの気持ちよさについつい体を伸ばして泳ぎ出したくなるかもしれません。でも、ぐっとこらえてください。プール感覚で泳いだり、遊具を持ち込んだりして遊んではいけません。大きな声での長時間の死後も厳禁です。友人や家族と入るときは、必要最低限の会話とし、声のボリュームをできる限り小さくしましょう。温泉で心も体も緩んで、ついつい会話が弾んでしまう気持ちもわかるのですが、先ほどもお話ししたように、温泉には疲れを癒して、ほっとしたい人たちがたくさん集まっています。周囲の人たちの邪魔をしないよう、配慮する気持ちを常に忘れずに持ってください。以前、私が友人と温泉に行ったとき、湯船に浸かりながら、その日の観光の感想をお互いに言い合っていました。そこまで大きな声ではしゃいでいたわけではなかったのに、周りの利用者の方に、声のボリュームを落として、と注意されてしまったことがあります。実は、英語は日本語と比べて空間に響きやすい言語なので、私たちが普通のボリュームで話していても、日本人からすると、非常に大きな声で話しているように聞こえるそうです。私たちは日本人と比べて、比較的声が大きいのだということを自覚する必要を感じました。ただでさえ、浴室は声が反響しやすいですよね。私たちが思っている以上に、温泉では声のボリュームに気をつけなければならないということを知りました。ちなみに、マナーというわけではないですが、湯船に浸かるときの注意点として挙げられるのは、その温度の高さです。私たちの国にあるホットプールは、26度から30度に設定されていることが多く、何時間でも使っていられるほどぬるいですよね。しかし、日本の温泉は40度前後が一般的です。ここもまた、ホットプールとは大きく異なる点ですね。初めて温泉に入った時は、慣れていないので非常に暑く感じて、1分も使っていられませんでした。肌の弱い人やお子様は、入る前に必ず温度を確認してから入るようにしましょう。次のパートでは、そんな温度が高い日本の温泉で、のぼせないようにする対策をご紹介したいと思います。
では早速、次の体験談は、湯あたりの対策についてです。私が初めて温泉に入った時は、40度前後という暑さに慣れていないので、やけどしてしまうのではないか、と思ったほどです。体の負担になるような入り方をしてしまい、のぼせやめまいなど、湯あたりと呼ばれる体調不良を起こしたりもしました。しかし、今では自分に合った温泉を選んだり、のぼせ対策をしたりしているので、温泉に気持ちよく入れるようになりました。そこで、今回は、そんな私の経験談やのぼせ対策方法をご紹介します。のぼせ対策は、温泉に入る前から始まっています。なるべく食事の前に入浴を済ませましょう。食後1時間以内に入浴をすると、急激に血圧が低下してしまい、湯船で意識を失って倒れてしまう危険があります。全裸で無防備な状態で倒れてしまうと、怪我まで負ってしまうこともあるので、注意が必要です。食後に入るのであれば、最低でも30分から1時間の休息をとってから、ぬるめのお湯を選んで、浸かるようにしましょう。また、運動直後や飲酒後当日の入浴も要注意とされています。運動直後は心拍数が上がっているので、体に負担がかかります。運動した後は30分以上経過してから入るようにしましょう。飲酒後の入浴は、急性アルコール中毒や脳卒中、心臓発作を起こす危険性があります。また、血液循環が良くなるので、酔いが回りやすく、酔っ払って転倒したり、湯船で眠って、溺れてしまったりする危険もあります。周りの利用者の方にも迷惑となります。絶対にやめましょう。次に、温度の高い日本の温泉では、たくさんの汗が出ますので、脱水症状にも注意が必要です。浴場に入る前にコップ1、2杯分ほどの水分補給をしておきましょう。更衣室には、だいたい無料で飲める冷水器がありますし、有料の自動販売機も設置されていることが多いです。基本的には、ペットボトルや水筒の持ち込みは、禁止している温泉施設が多いので、事前に確認を取りましょう。浴室の入り口付近には、持参した温泉グッズを置いておける棚がある場合が多いので、そこにペットボトルを置いておくのも良いですね。湯船に入る前には、かけ湯をして、体を温度に慣らしていきます。心臓から離れた足先などから、順にお湯をかけていくと、効果的だそうです。湯船に入るときも、足先から少しずつ、ゆっくりと使っていきましょう。入浴時間は、その人の暑さへの耐性にもよりますが、はじめは40度くらいの温泉でしたら、5分ほどで十分だと思います。暑すぎると思ったら、無理をせずに、一旦湯船から出て休んだり、ぬるめのお湯を探して移動したりしましょう。日本人でも、のぼせてきたら、湯船の縁に腰掛けて、足だけ使ったり、腰だけ使ったりして、休んでいる姿をよく見かけます。また、露天風呂といって、屋内ではなく、
屋外に湯船がある場合は、外にベンチがあることがほとんどです。外の風に当たりながら涼むこともできます。次の体験談は、浴室のマナーについてです。浴室とは、浴槽や洗い場などが設置された入浴のための空間のことです。浴室の床は水で濡れていたり、石鹸や温泉の成分で滑りやすくなっていたりするので、足元に注意してゆっくりと歩いてください。私は本場の日本の温泉に入るのが楽しみで、心が浮ついていたためか、浴場で滑って転びかけたことがあります。全裸で無防備な状態なので、転倒すると衝撃がダイレクトに肌や骨に加わり、大怪我につながる危険もあります。床や湯船の縁が岩場のようにゴツゴツしている温泉もあったりするので、そんなところにぶつけてしまったら大変です。お子様連れの場合は、お子様にも浴場で走り回ったりしないよう、よく言い聞かせてください。また、温泉に入れる嬉しさのあまり、すぐに湯船へ直行するのは、絶対にやめてください。浴室に入ったら、まずはじめに、かけ湯といって、体に付着している汗や汚れを洗い流します。また、いきなり熱いお湯に入ると、心臓や血管などに強い負担がかかって倒れてしまう危険があるため、ゆっくり体を温度に慣らします。湯船を汚すことは絶対的なマナー違反なので、先に体をある程度きれいにしてから、湯船に入るようにしましょう。中には、かけ湯をせず、すぐに洗い場の方へ行って、体を完璧にきれいに洗ってしまう人も多く見かけます。私は全身さっぱりしてから、ゆっくり湯船を楽しみたいので、すぐに洗い場に直行する派です。洗い場には、シャンプー、コンディショナー、ボディーソープが備え付けられているところが多いです。洗顔用のソープ類は、人によって肌に合う、合わないがあるので、用意していないのだと思われます。クレンジングや洗顔石鹸、こだわりのシャンプーなどがある人は、持参しておくといいですね。シャワーや石鹸を使う際は、湯しぶきや泡が周りの人にかからないよう注意してください。シャワーや蛇口は水の流しっぱなし防止のために数秒から数十秒で自動的に止まるよう設定されています。私は髪の毛が長いので、髪を流しているときに頻繁に水が止まると、少しイライラしてしまうのですが、節水のためなら仕方ないですね。全身を洗い終わったら、使った椅子や桶をシャワーで軽く洗い流し、元の位置に戻しましょう。自分が使おうとしたときに、前に使った人の泡や毛などが残ったままだったら嫌ですよね。お互い気持ちよく使えるように心がけるのが温泉の大切な心得です。次の体験談は温泉を満喫した後のお風呂上がりのルールについてです。お風呂から出てもまだマナーがあるのと思いますよね。私はこのマナーを知らずに日本の温泉に入ってしまい、周りの利用者の方に迷惑をかけました。
もう十分温泉を楽しんだな。これ以上使っているとのぼせそうだな、と思ったタイミングで。湯船から出ましょう。湯船から出るときは、急に立ち上がらず、ゆっくりと立ち上がるようにしましょう。そして、浴室に持ち込んだアメニティやタオル、メガネ、ロッカーの鍵を置き忘れていないか確認して、更衣室に戻ります。この時、体が濡れたまま、更衣室に進んでいってはいけません。体から滴り落ちた水滴で、更衣室の床が濡れて滑りやすくなり、他の利用者の人の迷惑になります。持ち込んだタオル、または出入り口付近に用意しておいたタオルで、全身の水滴を軽く拭いてから、更衣室に入りましょう。これは、湯冷めを防ぐ効果もあるそうです。すぐに着替えようと思っても、暑くて汗がなかなか引かないことも多いと思います。扇風機の前で少し涼んだり、水分を補給したりしながら、しばらく椅子などに座って休みましょう。ただ、夏に冷房が効いている更衣室や、冬場で暖房がない更衣室の場合は、湯冷めしてしまうことがあります。その場合は、汗が引いたらすぐに衣服に着替えるようにしてください。私は、汗が引くまでの間、体にバスタオルを巻きつけて、洗面台でヘアドライヤーやスキンケア、耳掃除、場合によっては、化粧直しなどをして、時間を有効活用するようにしています。体が温まっている間に、スキンケアをすると、化粧水などの浸透率も上がるのでおすすめですよ。髪の毛が長い人は、ヘアドライヤーの後に、髪の毛が洗面台に散らかっていないかを目で見て確認し、ティッシュなどで取り除くようにしましょう。公共施設の共有スペースでは、後から使う人が気持ちよく使えるよう配慮するのが日本の基本マナーです。洗面台は数が限られているので、他の利用者の方も使えるように、できるだけ手早く済ませるようにしましょう。もしも、お風呂から上がった後、動悸、ほてり、頭痛、めまいなどを感じる場合は、湯あたりしてしまった可能性があります。一緒に来ている人や、周りの人に、施設のスタッフの人を呼んでもらい、横になって安静に休ませてもらえるよう、協力を頼みましょう。無事に着替えを済ませたら、ロッカーの中に忘れ物がないか確認し、更衣室から速やかに退出し、ロッカーの鍵を忘れずに受付に戻しましょう。さあ、いよいよ最後のパートです。あと少しなので一緒に頑張りましょう。最後は、入浴後の楽しみ方です。日本の温泉施設は、入浴以外にも様々なサービスが併設されていることが多く、お風呂上がり後も楽しめるコーナーがたくさんあることに気づきました。このパートを最後までご視聴いただくと、日本の温泉をさらに楽しめる場所と方法を5つ知ることができます。ぜひ最後までご視聴ください。まずは、休憩どころです。ほとんどの場合、リクライニングチェアやマッサージチェアがあって、ゆっくりと温泉の余韻に浸ることができます。お風呂上がりは、
とにかく冷たい飲み物が恋しくなりますが、休憩どころには必ずと言っていいほど自動販売機が設置されています。私が見ていて面白いと思ったのは、なぜか必ず瓶のコーヒー牛乳が売っているのです。理由はわからないのですが、お風呂上がりはコーヒー牛乳と昔から決まっているようです。最近はアイスの自動販売機もあるので、そちらの方が人気があるようです。次はご飯どころです。入浴は体力を使うので、お腹も空きます。そんな時にお店を探し回ることなく、温泉施設内ですぐご飯が食べられるのはとても嬉しいですね。お風呂上がりで癒され、リフレッシュした状態で食べるご飯は最高に幸せな気持ちにさせてくれます。ついつい食べ過ぎてしまいますが、温泉施設に入っている飲食店は和食メニューが多いのでヘルシーで安心ですよ。次はリラクゼーションサロンです。温泉施設によってはマッサージや美容エステを手術してくれるサロンが併設されていることがあります。温まった体でマッサージをするとほぐれやすいし、老廃物が排出されて、さらにマッサージ効果が高まるそうです。予約なしで飛び込めるところもありますが、確実に癒されたい人は、事前に予約できるか確認しておくといいでしょう。次は、娯楽コーナーです。漫画や有料ゲームなどが楽しめる娯楽コーナーが設置されている。温泉施設もあります。比較的、女性の方が入浴に時間がかかるので、カップルで温泉に行くと、男性が多く待たされてしまうということもよくあると思います。そんな時、早くお風呂から出た方が、娯楽コーナーで楽しみながら待てるのはいいですね。最後は、売店、お土産コーナーです。温泉では、温泉のオリジナル商品や、その地域ならではのご当地のお土産が購入できる場合が多いです。温泉の成分が入った入浴剤や、健康関連グッズなども購入できます。どうでしたか？学びになったパートはいくつありましたか？このチャンネルでは外国人が日本を経験して感じたことや学んだことを語っていきます。動画のテーマにしてほしいことがあればコメント欄に書き込んでもらえると嬉しいです。これからも外国人が日本で感じた体験談を語っていきますので、高評価とチャンネル登録も忘れずにお願いします。最後までご視聴いただき、ありがとうございました。